こんにちは。じゃあこんにちは、チャンネルでよりです。今日はあの足屋店来てます。はい、足屋店来てます。はい。今日は足屋店のレッスンの宣伝も兼ねて足屋店で撮影してるんですけど、はい、8月6日にサキカプロがまた来ていただいて、そうですね。8月6日と27、はい、27来ていただいてこうレッスンしていきたいんですけど、前回も先月好評だったので7月、そうですね。なんか来てくれた方がまたやってほしいって言って、はい、言ってるらしいんで、こうやって続いていけばいいなと思ってます。はい、で GC クワッドを使って僕たちはレッスンをしているので、僕たちというかサキカさんレッスンしているので、はい、その GC クワッドでみっちゃんと勝負していきたいなと思います。あ、何の勝負？なんかマッチプレーを、マッチプレーとかっていうふうには。あ、そうな、はい、何ホール？何ホールでも受けてたっつは。まあ一ホールでガチンコでもいいです。一ホールガチンコっていうか、そのラウンドは足屋店でやってんの？足屋店でやってます。あ、やってんの？ラウンドもできるんで、まあこの今3つプレイ、コンプ、読み方は分かんないですけど、うん、3つあるんで、この左のプレイとかっていうのを選択していただければラウンドみたいな感じで回れる、まあ、回れるってこと、はい、コースはもう決まってる？コースも何種類かって選べる、選べます。で、天候とかまで。実際のコース？実際のコースです。で、実在するやつ。実在するやつ、で天候とかも選べるんで、雨にしたり曇りにしたり晴れにしたり、風も選べるんで。それ普通にお客さんが来てラウンドしたいって言ってできる？最近始めました。始めた？はい。いくらの？30分20、あ、2500円。25ドル言いかけてるやんか。そうなの、アメリカ育ちです。30分2500円。はい、2500円いただいて、場所が借りれるってこと？はい、まあ、この中で練習していただいてももちろんいいですし、ラウンドの練習みたいなね。いい、はい、なるほどね。それは自由に使ってください、はい、ということだよね。で、4人ぐらいで来てダラダラ回ってもいいってこと？はい、全然。あ、なるほどな。はい、じゃあ4人で1時間5000円、どこでも回ったら5000円。めっちゃ安いな。1人1000ちょっとでラウンドした気分になって帰れる。しかも涼しい。大体どれぐらいで18ホール回れるの？18ホール回ろうと思ったら、まあ3人で2時間はかかるかなっていう。3人で2時間ぐらい、はい、まあ、移動がないもんな。そうです、ね、普通のゴルフと違っていきなり次のコースやから、グリーンが難しいかもしれんな。そうですね、ちょっとグリーンは難しいかもしれないです。じゃあちょっと回っていきます、はい、どんな感じかみたいなのを。はい、はい、GC クワッドで回るってあんま見たことないですね、うん、ちょっとじゃあまずコース決めましょうか。そうね、はい、じゃあこのコースの1、2、3で、はい、コンディションは？コンディションはまあ実際の天候で、まあ、実際って何なん？今日の天気ってこと？実際の天候っていうのが僕もいまいち分かってはないんですけどまあでもなんかしい雨が特別降ってたり風が強かったりっていうのじゃない感じ。ピン位置だけ優しくしよう。ピーチまで変えるもんね。ああ、そんなんもできるんや、はい、この設定はお客さん来た時は自分でやる？してくれる？ある程度、ある程度はしてもらえる。あのこっちでするようには。はは、はい、これは何の色？ T の色ね。そうね、筋肉痛やし、ハンデは欲しいよね。受け手だと同じ T で、あ、黒は何だね笑ったらカットできんなる届かんなら、スクロは240ぐらいしか飛ばなさそう。マッチっていく？マッチプレーで、そしたらどっちから？あ、僕一応画面に出てるので、ちょっと今ライトちょっとかぶっちゃってますけど、あれ、あれハマレオンハマレオンハマレオンさんからで、ね、呼び捨てしたで。いや、ハマレオン出てるのでハマレオンさんからお願いします先輩先輩、そのことできないですちなみにやけど、ボーナスかかってるからな。え、ほんまにかかってます？いや、そうよ。あ、いいですか？ゼロ100やから。え、もう負けたやつボーナスなし、買ったやつ2倍。怖っ。まさか。完璧や。さすがっすね、やっぱり完璧や。260ヤード意外と触れたぞ。風もあるんや、2m。 はい、これ一応風も 2m 上げです。上げと、はい、で一応向いてる方向とかはちょっと今ここの矢印の方向とかが
出てるんで。なるほどね。はい。あ。完璧や。です。何も飛んだ。なんで310で、残りはどこに書いてんの。残りの距離は、残りの距離が左上にピンまで158って書いてるやつね。で、2メーター上げっていうこと、うん、で、一応高度が 2.17 出てるんで、うん、ちょっと打ち上げが、はい、むずい。誰のうち出てますよ。あ、出た。2メーター。エアコンの風しか出てきてないね。56やな、筋肉痛やからな。これバンカーとかどうなるの。どんな感じなの。あんまりバンカー関係ないんですけど、筋肉痛。まあでも普通にアプローチみたいな感じで言い訳だけさせてよ、なんかその説明ばっかりしてんの。筋肉痛の言い訳させてよ。普通にバンカーとか言ってるけど、いや、なんかボーナスかかってるみたいなんで。グリーンの違和感。パターがなんかむずそうやな。そうですね、ちょっと慣れてないけど。どうなってんのそれ。一番グリッドっていうのから選択してもらうと、一応ミンゴルみたいな感じでちょっとこう出るんで。ミンゴルより細かいで。はい。で、一応距離とかはピンまで 43.8 フィートとか、この15ヤードとかで出てくるんで、まあそこをちょっとイメージしながら打ってもらうと。もう一回見ちゃうよ。むずっ。何これ。はい、はい、OK。 あ、OK。 どれぐらいで OK 出るの。一応何フィートかも選択はできるんで。あ、それはできるんや。はい、読んでるわ、芝読んでる。入ったで。OK、今ので、今ので OK。 ちなみになんですけど、引き分けです。引き分けです。はい、はい、ボギーボギー、ボギーボギー、はい、このまままさか引き分けで終わっていくのか。449ヤードのロング、ロングパー、ミドルや、まだパー4。全然、はい、池っぽいのがあって、そこまで何ヤードか。どこに池があるの。これ池、え、それ池なの。池なんですか。緑に見えるけど池なんや。緑色の池か。あ、池ですね。あそこまで280です。280。無警戒で大丈夫です。うわー、これ。よってよ。ラフも関係ない。ラフもあんまり関係はなさそうなんで。そう。あれ。はい、あれ2 0 3番やで。いきます。まあでもこれで飛距離の判定は消してくれたもんな。そうやな。はい、残り218ですね。右だけはちょっと嫌ですね。左の嫌がりすぎたっすね。215。全部 何が何やったと思ったか全部分からんから。あ、それ200。19度で、19度ソフトも何か分かんないです。 D の11です。純正シャフトです。あ、そうか、シャフトレビューちゃうから。
飛んで飛んで、しゃあない、まあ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 全然そうですね、サード勝負だったんで、どっちにしてもこのみっちゃんのアプローチむずいんちゃう、カート道から46ヤード、分かった出た出た、これがむずいね、見とってみ先輩、29ヤードです、ちょっと下りね、うわ絶妙ですね、もっと突っ込まんと、もっといってな、ただどっち、これで右向かうと8メーターぐらいのフックですね、8メーターのフック、8メーターで2カップちょっとぐらい曲がりそうです、登ってます、登りなら登りなら、絶対ショートなるな、これ難しいですね、イメージが湧きにくいです、湧きにくいな、そらでもこれはパッターがいっちゃむずいわ、仕方ない、うん、うまい、うまい、あ、いる、入った音鳴った鳴らんかったで、あぶねえ、耐えた同点です、ちなみに同点です、はい、まあ、517の、まあ、パッと見サービスロング、デビューよし言うてる紳士的じゃないな、クロミちゃん出てきたんちゃうか、いやいや、僕はまあ普通ですから吹けたな、吹いてんな、吹いてるけど、もう飛ぶよ、326、250ヤード、何番で7でいくんですけど、かなり斜面があるみたいなんで、ちょっと出す感じかな、はい、ちょっと高めな球でいきたいと思います、しゃあない、今日はしゃあない、斜面があ、まだ僕なの、刺さるんやな、しっかり見た目じゃ全く分からんけど、出るかな、筋肉痛で5番打った、飛ばへん全然、なんで、うまい、でかい、今度めっちゃ飛んだダメ、ある？え？ある？頼んである？だ、これいったわ、入るんじゃん、うわ、オッケー、うわー、バーディー、パー、パス、パー、はい、長かった、筋肉痛にしては距離が、はい、ということで、はい、はい、
まあこんな感じで遊べます。はい、はいはい、ぜひ皆さん、はい、よかったら来てください。そうですね。あとレッスンの方 も、はい、もう予約フォームが概要欄に貼ってるんかな、芦屋の、はい、あの予約フォームができたみたいなんで、はい、そちらからご予約いただければと思います。はい、はい、この動画が良かったと思ったらぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。はい、関川さんのレッスンのご予約お待ちしてます。ありがとうございました。ありがとうございました。